オチンです。本日はゼルダ無双ダウンロードコンテンツ第1弾やっていきます。チャンネル登録高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。ダウンロードコンテンツやってますか？ダウンロードコンテンツでまあ一番の目玉となるのはここだと思います。王立古代研究所、これだよね。まあ俺あとここだけ、解放すれば終わりなんだけども、これを解放していくときに必要になってくるアイテムがなかなか入手できないと思います。その入手困難なやつがこれだね。研究報告魔物の生態、これってかなり必要なのよ。まあ、特にこの、歴戦のガーディアンを解放するためにこことここで、15個ずつ必要になります。まあ、他のところでも10個とか5個とかかなりの数、必要になると思うんだよね。でこの研究報告魔物の生態か、この魔物の生態の入手方法はまあ敵を倒すと入手できるんだけども、この強敵を倒したら1枚、もしくは、EX クエストで強敵を倒して1枚なのよね。なのでかなり周回しなきゃいけません。そこでね、めちゃくちゃいい場所発見しました。今日はねそれをやりたいと思います。さてどこが効率的な場所なんでしょうか。強敵を2体倒す EX クエスト、ノンノン、違います。ここです。 EX 戦闘研究協力技、ここがめちゃくちゃゲットできます。まあ早速行きましょう。ではここの、クエストなんだけども、敵は2体しか出てきません。2体ならば2枚しか手に入らないじゃん、どういうことだよおいナオチンという、そういう感じだと思うんだけども、まあとりあえず、ヒノックス倒しましょう。ヒノックスを倒しちゃいましょう。でヒノックスを倒すとライネルが出てくるんだよね。そのライネルでちょっと仕掛けちゃいます。うん、他のクエストだったらやっぱり結構ね時間もかかるのよ。結構かかる。まあ強敵を倒すクエストだったら2分ぐらいで終わるけども、2分で1、2枚だったらちょっと効率悪いよね。うん、かといって高難易度のとこ行くとまあ3枚ぐらい手に入るけども時間が7、8分かかったりとか、かなり厄介な感じになるよね。あい下手くそか。うん、まあまあとりあえずライネル、ジャスト回避を5回成功させましょう。そうすると必殺技で倒せっていうとこになるので、まあそこまでやっていきますね。はい、終わり、終わりました。で次のミッションが必殺技で倒すなのよ。ここ必殺技で倒さないでおきましょう。そうするとライネル、この強敵が何度も出てくるのよ。何度も何度も。なのでこいつを倒すごとにあの魔物の研究が1枚入手できます。なので入手し放題になりますね。まあ、大体そうだね、1分間に2、3匹倒していけるのでかなり効率はいいと思います。でしかもここ必殺技を使い放題なのよ。必殺技で倒すっていうやつなんで必殺技使い放題です。なので必殺技を2回入れた後にスマッシュで俺はね仕留めていってます。まあこれがね今回新しく実装された武器の限界突破、それを知った武器じゃないとちょっときついかもしれない。限界突破をしてください。そうするとこれぐらいの攻撃力になるのでまあサクサク倒すことができます。まあまあ
こんな感じで、ライネルを続々と倒していきましょう。よし、そろそろ倒そうか。そろそろ終わらせます。もういいよね。多分10分ぐらいはやったと思うんで、大丈夫でしょう。あと2回ぐらいか、必殺技。やっぱ必殺技をね、何発も何発もいけるっていうところが、ここのいいところだよね。うん。簡単に、もうほぼ眠った状態で倒していけるから、いいです。さあ、どれぐらい入手できたんでしょう。何分ぐらいしたかな？多分10分ちょっとはしたと思うけども、あ、全然だ。7分41。全然やってない。でも、撃破数35。ということは、結構出てると思うよ。これだね。研究報告、魔物の生態、35枚です。やはりね、1体につき1枚出ます。まあ、他のところでこれを集めようとすると、もう時間がかかってしゃあないから。本当に。なので、まあ、ここで集めるのをおすすめします。戻ってきました。まあ、俺はもう使わないんだけどね。うん。あ、まあ、新しく、またバイクとかフレイルを入手するときには必要になるけど、30何枚とか全然いらないからね。全然いらない。うん。まあ、とにかく、あそこが一番、入手するのに向いてます。うん。まあ、もっとね、ゆっくりやりたいっていう人は、強敵のやつを倒したりとかもいいと思いますけども、まあ、サクッと、やっていきたいっていう人は、この方法をおすすめします。まあ、俺もこれ、後で気づいたんだけども、まあ、気づいてからは、早かったね。解放するのが。うん。全部解放するのに、そうね、7時間か、それぐらいで終わったんで、まあ、最初からあの方法をやってれば、おそらく、3、4時間で、ここを解放することができると思います。もっと簡単かな？はい。まあ、やってみてください。ではね、またやっていくので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。